はい、それでは、ご挨拶代わりに、まずはパリはシャンパンから聞いてください。パリセドシャンパーニュパリセドラブル世界の憧れの街パリはシャンパンパリ魅惑の街パリ小粋な琥珀色の恋の夢パリはシャンパンイギリス紳士はウイスキーがお気に入りでアメリカ娘はカクテルが大好きだがパリのシャンパンはその味が格別パリ花の陰で時の流れを甘い恋に酔いしれて人は忘れるパリ不思議な街パリ小粋な琥珀色の恋の夢パリはシャンパンありがとうございます。今日の素敵なピアニストは飛田美音代さんです。パリ小粋な琥珀色の恋の夢パリはシャンパン恋の香りよパリありがとうございます。パリはシャンパンという曲でした。